メイスコさんです。今回さ、フェルマーの最終定理とか、アインシュタインの相対性理論とか、その理論に並ぶレベルの発見をしました。今回野良に再選を押してもらう方法を見つけてきました。マジで歴史に名を残しますね、これ。教科書載るんちゃう。まあやっぱね、このやっぱ相対性理論とかと並ぶだけあって結構ね理解が難しいんですけど、まずねステップ1、くねくねします。これがめちゃくちゃ大事なんですよね。ブロスタでね、上手い人って大体ね多動症なんですよね。あのブロスタで、なんかキャラクター常にくねくねさせてるんですけど、それでね、あのくねくねするとなんか上手い感じね演出できるんで、そしてこうやってね、あのガジェットであの味方を助けたりしてあげると。でここでちょっとちまちま殴って、であの最後のキルをパムに取らせること。これいっちゃんだ、これ取って取ってもらって、はい、パム気持ちよくなってる。これなんですよ、あのこれが一番大事なんですよ。この、まあ、やっぱ気持ちよくなってもらうことで再戦を押させるという間に、やっぱ人間の心理ですね、これは。まあ今ね、もうすでにパムね再戦押したくなってると思うんですけど、まあ落ち着きなさいと、まあまあ一旦落ち着きなさいと。でこれね、正直ぶっちゃけ、何よりも一番大事なことは試合に勝つことなんですよ。あの野良で行ってる人ってね、実はねトロを気にしたりしてるんですよ。あのクエスト回収で、ブロスやってるんじゃなくて、これね実は野良でトロを上げてたりする人がいるんですよ。なんでここでね、勝たせてあげることが一番大事なんですよ。さあさあ、ここちょっとモーティス索敵入れつつの、よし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 、でこれちょっとやばいんで助けてあげる。はい、一目惚れしました。これ完全に一目惚れしましたね。あの交通事故で、あのドラマとかでアニメとかでいろいろあるんですけど、もうあの交通事故に遭いそうになったところを助けてあげる、この主人公のような、このかっこよ、いていていて、かっこよさ。さあこれ来るが来るがガジェットで吹き飛ばしていく。もうこれ完全に一目惚れしてますね、このパム。もうこのジーンとやりたくてやりたくてしょうがなくなっちゃってる。でここ最後にとどめのスイからの助けてあげる。はい、これもうこれも心いっちゃってますね。ハート射抜いちゃいました、このパムの。はい、もうピンズ、これ確定演出ですね。さあ待ってます、再戦食い気味や来た。まあやらんけど、いや持ってる男は困るんですよ。まあ野良もね再戦押したくなる気持ちはすごいわかるんですけど、あのまあ企画のためにね、正直あのまあ同じ人とずっとやってもまあしょうがないということで。さあこの今度はねモーティスさんなんですけど、モーティスね結構ニタとかね、このタンクとか振動、今回モーティス無理やん、絶対落とせねえこのモーティスは。このモーティス気持ちよくさせる方法が正直見つからん。無理や無理や、これ AKB48 といきなり一目惚れさせろみたいな、もうそれぐらい難易度高なってる、これ。だってこれ吸ってもさ、モーティス倒せねえじゃん。いやこれやべえ、いやこれはガチでやばい。はい、これちょ回復してあげて、でこれ助けてあげます。はい、ちょっと一目惚れポイントね。でこれモーティスいったら死ぬんで、これねちょっと削りますと、死にかけの血吸って、はい気持ちよくなってる。この気持ちよくなってますね、これピンズ。死にかけの敵を吸うといけるってことに気づいたんで、そういえば忘れた。だってそれをちょっとやってあげると、この海さん完全に一目惚れしちゃいますね。まあ一目惚れなんで、あの両思いではなく完全に一目惚れなんで、そこだけちょっとあの誤解しないようにしてください。 OKOKOK でこれ回復してあげて、でこれねまあ、ダリル吸っても無理、行くなよお前、行くなって、バカバカバカ、危ね危ね、こいつ一人で気持ちよくなろうとしてるけど、俺の援護がなきゃちょっとしんどいって、それモーティスは。さあでもね、これちょっと再戦押してもらいたい。これ2体いける、きた。おっしゃ、よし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 、これ完全に抜いちゃってる。やっちゃったね今のは。もう今ので再戦押さない野良日本人はマジで絶対人じゃねえ、多分もう地球外から、もう火星からやってきましたね絶対。よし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 、さあこれちょっとエメね1個拾いたいんですけど、多分ねこの海さんもこのエメ1個拾いたくて拾いたくてしゃあなってるけど、いやバカバカ、行くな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 、待って、俺が一番ダメ、一番、よしよしよし、この、まあ、バズはなんとかなるとして、さあこれ大丈夫か大丈夫か、怪しいな、ちょっと待て、海行くな行くな、よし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 、ちょこれしんどいしんどい、倒してくれ、よしよし、あーちょっとしんどいね、あーちょっと危ない、ちょっと危ない、でこれ最悪吸えるんで任してください、ちゃんと吸って、まずいまずい、負けたが、いや負けたが、正直完璧と言っていいほどこの海さんを気持ちよくさせてるんで、いやこれ矛体取ったで、ちょっと待って、滑舌大暴走してる、ちょっと一旦落ち着いて、いやこれどう、再生押してくれる、どっちやどっちや、
いけるいけるか。あ、惜しかった。はい、もうこれ絶対にそうでしょう。もうこれ理屈合ってるでしょ、これ正解でしょ。さあまずクネクネしまして、さあ味方もクネクネしてくれる。あー敵もちゃじゃなくて味方もね、この野良の人もちょっと今クネクネしたんでくねったんで一瞬、これもう来ましたね。これ完全に俺の手中の中にありますね。でこれ正直ね、このファングはね一人で気持ちよくなれるキャラクターなんで、回復してあげましょうか。回復してあげてちょっとね死ににくくしてあげる、まあ、サービス精神を豊富にこれでウルトを食べさせてあげる。はい気持ちいい。はいトリコ、もう完全に射抜かれた。もうマジでやられた。もう再戦以外押すボタンがありますね。もしこれね再戦押してくれないとしたら、今ね多分警察に呼ばれてる方の事情聴取とかそんな食らってるレベルなんで、もうそれ以外はありえないですね。絶対にこんなどんな忙しくても再戦ボタン押すでしょ、この野良。なんだけど助けてあげる。2つ目は無理。生きてる生きてるの君。2つ目は無理やと思ったけど、2段階構造で助けてあげる、そして回復してあげる。さあ行ってらっしゃい、気持ちよくなってきなさいよと。 OK ポップ。俺が待って、あいいね、この助け合いの、じゃ助け合いじゃなくて助けてもらい合いの、もう分からなくなってきてるけど、これ言ったでしょ。なんですけどこれね、結局記憶って一番最後の方であればあるほど残るんで、もう最後まで気抜かずにちょっと立ち回ることが大事と。さあ、いやこれピンズ押してくれたら確定演出なんだけども、ちょっと押してくれないと。いや頼む、言ってくれ。これねピンズ押してくれたら笑うんですけど、守りたいこの笑顔。はい、ということで、ね、野良でね再生なかなか押してもらえないっていう、まあ、方が結構いると思うんでね、ぜひこの動画を参考にして野良とね、ぜひブロスター楽しんでいただけたらいいんじゃないかなということで、今回ご視聴ありがとうございました。ミュートしてポーン。